皆さんこんばんは、元男の子の青木かなんです。いいか、よく聞けよ。こうやってな、美味しい肉寿司が食べれるのは視聴者様のおかげです。ありがとうございます。今日はですね、私がよく見ている、そして友達でもある YouTuber のぶちかますさんがめちゃめちゃ激推ししている A5 ランクなのにもかかわらず低価格で食べれる焼肉屋さん、矢沢さんにさっき私行ってきて、 A5 ランクの和牛の肉寿司用のお肉を買ってきました。テイクアウト今始めたらしくて、過去にですね、私彼氏と一緒に矢沢さんで肉ケーキ食べる動画出してるんで、もしよかったらそちらも見ちゃってください。なので本日はこの A5 ランクの和牛の肉寿司を使って40貫の肉寿司大食いをやっていきます。こんな感じに酢飯を用意して、そして肉寿司なんでちょっと炙って食べたりとかもしたいなと思って、人生初のガスバーナーとか使ったりとかしています。やばいな、めちゃめちゃ緊張する。では調理開始。これやばくない？前私初めてその食べた時に衝撃受けたんですよ。あ、これ歯がなくても食べれんじゃん。そんぐらい柔らかくて、でもびっくりするほど値段高くないし、なんか3000、4000円でかなり満足できるコースとかもいろいろあって、え、それでなんで A5 ランクなのっていうちょっと闇を感じたりもするんですけど、まずは酢飯を握っていきます。じゃあちゃんと消毒して手を、じゃあいきます。そう、私のね、中学校の時の友達のお父さんが、渋谷の新鮮にある秋月っていうね、超高級な寿司屋さんを経営してるマスターなの。一貫1000円以上だよ。そんな友達がいるんで、多分私、うまく握れると思う。え、これ本当にいける？ちょっと待って。え、これ40貫いけますかね？いや、谷庵さんの動画見たんだけどね、肉寿司の。あ、これめっちゃ綺麗かもしんない。やっぱ私手先器用だな。見て。はい。はい、一丁。こうやって、あちゃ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 。こうやって、はい。はい、二貫目。ではですね、ここから早送りをしていきます。ドキッ飛ばし。早送りだった。1、2、3、4、5、6、7、8、9。高級なお寿司屋さんってすごいシャリちっちゃくないですか？私ご飯多い方が好きなんですけどね。基本的にバカ舌なんで。1、2、3、4。37、38。あと2個だ。はい。どうでしょうか？これがシャリです。ではですね、早速作ったシャリにですね、お肉乗せていくんですけども、お肉の両面ですね、このタレをつけてからこのシャリの上に乗せてくださいっていう店長さんからの教えだったんで、それをですねやっていきます。矢沢さんの特製のタレですね。いやー、めっちゃいい匂い。ドボドボに多めに入れときましょう。で、これが、あー、これはなんかのもみじおろしみたいな感じのタレですね。これは上に乗せて食べてくださいみたいなことでした。これ楽しみですね。で、お好みで私はこれで炙っていきます。じゃあまずお肉開けていきましょう。怖いな、タレが飛ばないかちょっと心配なんですけど。はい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 。さっと。これはやばい。霜降りすぎだろ。やばっ。で、これを、待って、これさ、幅的にいけないじゃん、これ絶対。こうか。早送りいきまーす。よっと。慣れてきた、慣れてきた。慣れてきましたよー。ただ残念ですよね、今年の夏甲子園が中止になるのは。まあそれはみんな他のスポーツもそうだけども辛いよね。一応元高校球児だったんで、軍隊を超えるんじゃないかっていうぐらいの練習をしてるのを知っているので、なんだろうな、まあリスペクトがありますよね。
通にこれは余っちゃったんで、つけ食べてみよう。めっちゃ美味しいな、これ。いや、ここまで来んの長すぎでしょ。撮影時間50分だって。とりあえず、こんな感じになりました。やばくないですか、これ。やーば。これはやばいな。じゃあ今からちょっと手前炙っていきますよ。これをダイヤルを回しの。あ、怖い怖い怖い。こんな感じで揚げました。これうまそうでしょ。あの手前だけ焼いてんで、こっちはもう焼いてない状態です。で、このもみじおろしっていうんですか、ごめんなさいね矢沢さん間違ったら。これが家で食べれんのか。じゃあ最初この2貫いただきますよ。うわ、これはやばいぞ。いや、いただきます。うまいわ。これ笑っちゃうな。ちょっと食べた瞬間に言葉失ったんですけど、うまいわー。うまいな。これもうちょっと炙ってもいいかもぐらいなんですけども、あの大トロです。歯ごたえがですね、すごいわ。もう言葉はあんまり出ないぐらい美味しいですね。うまいなー。これごめん、ちょっとうまいしか言ってないな。これもうちょっと炙ってみましょうか。もう慣れたよ。強くね、強くね。うわ、完全に焼肉じゃん、これ。もみじおろしもですね、いっぱいこうやって、ダーンって。じゃあ、いきます。タレと、もみじおろし、いきます。うまい、うまい。全然お肉感ないよ、いい意味で。いや、矢沢さん、とんでもないもの出してきたな、これ。私が買ったのは、1万3000円分の40貫のその寿司なんですよ。肉寿司。だいたい1貫あたり300いくらなんですよね。これ1列1人用にしたとしたら、1人4000円ぐらいかな。ん？違うわ。違う、3000だ。3000で食べれちゃうんですよ。まあ、今はこうやって大食い企画やってるんで、ちょっと一人で食べるには1万2000円は、1万3000か、割高感に思えるんですけども、全然そんなことないですね。人数分と考えたら。これ炙った方が美味しいな。慣れてきた。ちょっとマッハ食いしていきます。青木かの必殺技、マッハ食い。このお肉の弾力感もすごいんですけども、油がさっとこう体に染み込んでいくんですよね。じゃあ唯一私が失敗したことが、あの矢沢さんでもっといろんなタレもらってくればよかった。いろんな種類のタレがあるんですよ、スパイスとかも。これもらってきたかったな。本当笑っちゃうな。私何やってんだろう。独身27歳。部屋でカメラに向かって一人で肉寿司。また無理だ。酢飯か普通のご飯のシャリどっちかで迷ったんですけども、酢飯で正解でしたね、これ。なんでかっていうと、このお肉のこってり感とちょうどよく組み合わさるんですよね。そしてこの、これ本当にもみじおろしで合ってますよ、矢沢さん。これがですね、なんか中にシャキシャキのネギみたいにも入ってて、で、ちょっとピリ辛なんですよ。これがまたすっごいいいアクセントになってますね。じゃあ第3弾いきます。すごいことやってんな、私。板が焦げてんだけど。まあ、いっか。ちょっとあえて、この特製のやつつけずに、そのタレだけで食べてみますね。これどうなんだろう。うん、美味しい。ただ、やっぱこれで慣れちゃったせいか、ちょっと物足りない感がある。その食感に関して。要は食べた時のシャキシャキ感とかがないんで、これを加えることによって、なんかお肉の良さと同時に食感が楽しめるんですよね。お肉はもうそもそも美味しいのはもう決まってるんで、もちろん美味しいんですけども、これいっぱい乗せてもいいかもしれない。こんな感じにいっぱい乗せます。で、こう。うん。
で、私も思ったのが、そのさっき、桶にご飯入れたじゃないですか。あのご飯の量でだいたい1500カロリーぐらいなんですよ。多分結構な量ですよね。40貫だけど。でも全然お腹いっぱいになってないんだよな。もう見てください、これ。単塩じゃないですか、これ見た目。結構お肉は薄いですよ。だから、歯切れがすごいいいので、一瞬タンと錯覚します。でもちゃんと食べ応えがあるんですよね。だから、タンとはまた違うんだよな。いや、このお肉家族にも食べさせたいわ。パパーって、こういうお肉食べれるようになったよーって。そりゃね。おい、聞いてるか。視聴者のおかげだからな。ありがとうございます。ぶちかましさん、みんな知ってると思うんですけども、一応説明しておくと、吉本芸人さんなんですよね。で、YouTube チャンネルもやってて、で、結構大食いとか食に関した動画多いんですよ。その中で、肉寿司大食いされてて、それが本当に美味しそうだったんですよね。だからもう我慢できなくて、結構家から、この矢沢さんとこ遠いんですよ。だいたい電車で1時間すんのかな？この撮影のために。っていうかもう食べたくて。取りに行ってきました。だって恥ずかしかったですよ。矢沢さんって東武線なんですけども、まあ、周りの方々は、大体みんな通勤バッグとか、まあ、そんな感じだと思うんですけども、一人生肉持って歩いてましたからね。では、ラストの4段目ですね。行きます。ちょっとこれ速攻で行っちゃうな。なかなか食べれないからさ、もう食べれるとこまで食べときたいよね。うわぁ。なんか意外とスミノフ私好きでですね、これ結構飲んだりします。意外なチョイスでしょ。スミノフ好きなんですよね、飲みやすいから。ラスト1貫です。じゃあ行きます。ごちそうさまでした。最初もこんな感じでもうバッチリと準備してるわけだから、もう大食いやってやるぞみたいな、まあそういう意気込みだったんですね。ただ、実際食べてみたらこんなにペロッと食べれたんで、食べれちゃったから、またですね、こういう感じの企画やっていこうと思います。これ大食いって言って大丈夫なのかな？わかんないけども。ほんと、ぶちかまさんの動画見たらもうどれだけ美味しいかすぐわかると思うんで、ぜひですね、矢沢さん行ってみてください。一応、ぶちかまさんのチャンネルも貼っておきますし、矢沢さんのリンクも画面の下貼っておきますので、そちらもぜひチェックしてみてください。もし今回の動画が少しでも楽しいって思ってくださった方は、グッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。Twitter、Instagram、TikTok とノートをやってますので、そちらも画面の下からフォローお願いします。また、次の動画で、お会いしましょう。